皆さん、こんにちは。ついに、ファードさん、今回で、エメラルドは全部揃います。今回は、プレスファクトリーからスタート。一定時間ごとにプレス機が動き、プレスされた時地面にいると大きく跳ね上がります。これによりルートが変わってしまうこともあるため、とりあえずは跳ねないように進んでください。ちょうど、この位置で上に行きます。エミーかテイルスなら、直接、それ以外は、プレスの反動を利用して登りましょう。登った場所から、さらに上に行かないように注意。しばらく、この高さを維持して進みます。プレス機は、背景のランプが全部光った後に動くので、背景を見ておきましょう。ちょうど、プレス機で上に飛ぶ恐れがあったエリアは走り切ったものの、最後に落ちたので、アイビーで帰ります。もう倒しましたが、このエリアの真ん中の最後に、ゴールドエネミーがいたというわけです。ここから先は、しばらく上に向かいます。今度は、気にせず、上に向かって大丈夫です。床に、黄色と黒の縞模様がある場所は、罠があります。罠とはいえど、ダメージは受けず、上の段に飛ばされるだけなので、上に行きたいときは利用してみましょう。ちなみに、プレス機で上がるのは、自分だけではなく、置いてある一部のブロックも上がります。上に行く手段として使うのは当たり前ですが、ブロックのところにいると落ちてきた際に潰されてミスとなるので注意。この先、プレス機で上がっても戻ってはこれますが、単に戻る手間が増えるだけなので、できるだけ打ち上げられないようにしましょう。と、言っているそばから上がってます。結構厳しかったり。無事抜けられたら、次の坂から左に向かった後跳ねます。届かなくても、下の坂からスピンダッシュで登れます。これで最後のニックリングです。さて、最後のエメラルドチャレンジですが、今回は実は簡単。ブースターが多く存在するので、だいたい正面に2回進んで、その後、ブースターの繰り返しで届きます。やっぱり、クラシックシリーズのスペシャルステージは、中盤ぐらいが一番厳しい工作が今回もありました。見ればわかるように、リングも不足しないので、タイムアウトとも無縁なステージになっています。少し説明に時間がかかるので、先に今回入手する白エメラルドについて説明。白エメラルドの能力はエクストラ。キャラごとに違う能力が発動します。エミーは、ハンマー投げ、放物線上に飛ぶハンマー攻撃です。ソニックは、ホーミングアタック。敵がいないと出せない上に、無防備なままなので、使いにくいです。テイルスは、竜巻、横方向に攻撃できますが、空中で使用すると出した位置から下がっていき、最後は地面に沿っていきます。ナックルズは、衝撃波、同じく、正面に飛ばす攻撃ですが、高度は下がらない代わりに、発動時少し前進するので、場合によっては使いにくいです。そして、これで、全てのエメラルドが揃い、シリーズでは、おなじみとなるスーパー化が解放。50人集めて、エメラルドパワーからスーパー化を選んで発動すれば変身できます。スーパー化すると、スピードとジャンプが上がります。スーパー化前提で攻略を組むとリングが必要なので、この動画では取り入れませんが、見る機会がないのも、それは、それで寂しいため、このステージの残りだけは、特別にスーパー化して駆け抜けてみましょう。完全にタイミングが遅れてますが、先ほどのように、背景の方にある装置に閉じ込められたら、タイミングよくジャンプを押して、中央のエネルギー体を破壊すると出られます。先ほどから狭い通路に敵やトゲがありますが、スーパー化のおかげで問題なく進めていますね。ちなみにエメラルドパワーの発動をもう一度することでスーパー化を解除できます。50リング以上の状態なら即座にもう一度発動できるので、ボス戦で待ち時間の間は解除すると有利に戦えることも。話しているうちにボス戦です。もちろんスーパー化は封印です。プレス機に潰されるとアウトなので注意。揺れた位置のプレス機が落ちてきます。潰されないように安全な場所へ逃げましょう。敵は手前の方に来たら攻撃のチャンス。ナックルズやソニックでは少し待たないと届きませんが、エミーとテイルスはそのまま他にも今使ったようにバレット砲で攻撃可能です。今度はアイビーで攻撃しましょう。待ち時間が長いのでエメラルドパワーがせっかく使えても1回分のみで以降が無駄になるのはもったいないですね。待ち時間がなければそれはそれで一方的ですが、もう少し減らすと絶妙になってよかったのではと思います。あと1回攻撃で倒せます。最後はアバターでいきましょう。
倒せました。ストレスさえ避ければ何ともない相手でしたね。次のアクトはステージ全体の仕掛けが大きく変わります。このステージでは待ち時間があっても特に問題ない構成でしたが、アクト2ではなんと一定時間以内にスイッチを押すことができないとミスとなります。要は水中面に近い感じですね。当然途中でやられるとゴールドエネミーを倒したことが記録されないため、スイッチを逃さないように気をつけましょう。尺が余ったので言うだけ言っておきます。チャンネル登録よろしくお願いします。早速ですが、緑色のスイッチがあります。これを踏むと背景にいるドローンのような機械のゲージが減って初期中に背景の機械が爆発しないようにしていく必要があります。道中はプレス機次第では通れないので、待つ場合はスイッチを忘れずに押しておきましょう。鉄の足場はジャンプかスピンで壊れます。あえて壊さずにショートカットルートに使える場合もありますが、基本は壊して下に向かうので、道が近くにない場合は迷わず壊しましょう。先ほど触れると回転し始める球体がありましたが、あれは弓で矢を飛ばすように飛ばしたい方向の後ろにスティックを入れてジャンプボタンを押すとうまく飛べます。感覚で覚えておきましょう。火が吹き出る足場は火に触れると弾かれるのでそこまでないですが、吹き出た足場に挟まれるとアウトなので注意です。ご利用しする場合も下に行かないようにしましょう。障害物は多いですが、多少足止めされたところで間に合わないことはないので落ち着いて進んでいきましょう。ここで落ちても別にアウトではないので安心してください。動画と同じように進むと障害物が少なくて済みます。ここに限らずですが、プレス機だけは注意。当然ですが、潰されたら一発でアウトですので、アクト2には飛びつきもあるので、リングがない時はジャンプする際に高さは気をつけましょう。そういえば回転するボールってステージ上ではマニアのタイタニックモナークが初登場でしたが、ギミック自体はアンドナックルズのボーナスステージで存在していたんですよね。新しいように見えて意外と古い仕掛けだったりします。仕掛けの元ネタといえば原作ではないですが、スイッチで定期的に状態を回復することと吹き出る足場の存在など、このステージの仕掛けはマニアのオイルオーシャンを思い出しますね。工場系ステージってことでは結構関連性が強いかも。ロケットに乗ったらしばらく待ちましょう。この間はドローンのカウントは進まないので大丈夫です。ロケットから降りたら少し先にゴールドエネミーがいます。まずは坂を普通に下り、下の位置からバレットで上に向かいます。登ったら右上に見える道に行きましょう。道の終点に来たらさらに上に、その後右に進んで装置で上へ小さい足場を落ちないように渡ります。その先にゴールドエネミーに含んだ敵の大群がいるのでアバターで倒しましょう。倒したら下に降りて右に向かいます。しばらくの間スイッチがなく、その上にチェックポイントより先にあるスイッチを踏まなくてはいけないので注意。チェックポイントを通ってからミスをするとゴールドエネミーの場所に戻れないのでやり直し確定です。しかも厄介なことにスイッチはプレス機に囲まれています。踏む前や踏んだ直後に挟まれないように注意です。ここさえ越えればあとは失敗しやすい場所はないので集中してください。ちょうどこの位置から上に向かうだけとなります。バレットの使いどころかもしれませんが、炎が吹き出ていたりトゲが壁についていたりするのでダメージで落下して、さらに敵や仕掛けでミスしたり動く足場に挟まれないように注意。とりあえず下に戻ればスイッチがありますが、登りきるまではスイッチがないため途中で時間をかけすぎないように注意です。ここは吹き出す足場より回転ゴールの方に行きましょう。その方が待ち時間がないので。この後回転ゴールが連続のため注意。バレットやセールス以外ではこれを避けて登ることができません。このスイッチを踏んだら次は下に向かいます。鉄骨の足場なのでスピンで壊しましょう。降りたらプレス機に注意しながら右に進むとロケットがあります。このロケットに乗れば以降はドローンがいなくなるのでスイッチを探す必要もありません。尺があるのでこの時点で話しておきたいのですが、この後のボス戦1回倒したものに出来が悪かったので再度取り直したものに映像を変えています。リング数とかが急に変わるのですが気にしないでいただければと思います。そういえばこの落下するパートって 2D、
3D のどちらでもモダンソニックならよくあるのですが、クラシックではなかったですね。またしても珍しいチョイスですね。落下パートが終わったら右に進むだけでボス戦です。今回のボスはハンマーの振り下ろしと振動で動く足場があるため、それらに潰されて一撃でやられないように注意。ハンマーや足場を使ってコックピットに攻撃するのが基本戦術となります。まずは足場に乗り、ハンマーが下がったらジャンプして乗り継ぎ攻撃です。次はハンマーを背負ったままで連撃攻撃をしますので、足場に待機、足場が上がったらコックピットに直接攻撃します。残りは楽々やっちゃいましょう。まずはアイビーを発動し、斜め前に伸ばします。一度攻撃したら次はハンマーで突っ込んでくるので、真上に上がり葉の上で待機して攻撃。アイビーの残り時間が短いですが、もう1回いけるので真上に上がって攻撃。その後アバターを発動で倒せます。これでクリアです。道中からボス戦まで一撃でやられる仕掛けが多く、常に緊張感のあるステージでしたね。じゃあ尺余りなので恒例のチャンネル登録がまだの方はこの際にでも押しちゃってください。高評価も歓迎ですよ。他にもソニックシリーズの攻略があったり、これからも作りますので、興味があればチャンネルトップや概要欄からどうぞ。ゴールデンキャピタルです。いろいろな仕掛けがあるものの、全体的には簡易カジノステージのような構造です。1作品内でカジノステージモチーフが被っているのが初ですね。ピンボールの操作次第で武器がいろいろとありますが、この動画では難しいルートを使わないこととしているので、ピンボールエリアに入ったらできる限り楽な方に行きますね。丸い鉢のようなロボットはビームを打ち合っているので、その間に入らなければ特に問題ないです。場所によっては狭いところにいるので、その時はビームが来てないタイミングで攻撃しましょう。ここを登ったらピンボールエリアですが、右の方に行きます。左から行くと操作が多いので、こっちの方が楽だと思います。上と下の2箇所から行けますが、上は障害物を壊す必要があるため下一択です。また少し難しいですが、ダッシュ速度を調整して坂を登るとフリッパーに後ろに行けるので、少しだけ楽ができます。ドリルはボタン連打で進みます。岩に当たると殺す必要があるため少し時間がかかりますが、それ以外にデメリットはないです。ここを登りきった後ですが、右の坂は速度を出して進んでください。このステージの特徴として、一定以上の速度で走り抜けるとステージがひっくり返るギミックがあるのですが、先に進むにはこれが必須です。他の作品では速度を出して天井を走ったり重力反転があったのですが、走っているとひっくり返るのは新しいですね。ちなみにこれ演出だけってことはなくて、実際ひっくり返っています。ここはスプリングで跳ねたら左に入れておくのが今回使うルートです。スプリングに触れる直前にジャンプで上の足場に乗れてショートカットできますが、これを使うとゴールドエネミーの場所に行けません。行き方は複数ありますが、このピンボールエリアは一番右上を目指します。動画と同じ方法が楽だと思います。実際に反転している話の続きですが、バレットなんかで無理やり行ってみると想定の範囲外も行けますが、当然ひっくり返って走る前提のエリア以外は足場が機能しなかったりして危険なので、ショートカットとかには使えそうにないです。ここは下に行って普通に進みましょう。溶岩地帯を越えてボールから右に飛んだらバレットを発動。ちょうど上の場所にゴールドエネミーがいます。タツノオトシゴのようなロボが出している泡はぶつかると真上に飛ばされ、ほとんど横に動けないので注意。まあこの場所では下に落ちても跳ねる足場しかないので大丈夫ですが、ルートによっては溶岩の上にある時もあるので、その後も右に向かいます。渡りきれればドリル地帯が再びです。そういえば地面を進むといえばソニックカラーズが印象的ですね。その後はロストワールド、ソニックトゥーンのナックルズパートと引き継がれたものの、クラシックで採用されるのはこれが初です。賛否が分かれそうですが、個人的にどの作品でも障害物を避けて進むと速かったりするのがなかなか楽しいと思います。あとは右に進むだけでボスまで行けますが、敵の配置が厄介なので
リングがない時は少し慎重に進んだ方がいいかもしれません。ちなみに宙に浮いている赤いスイッチを押すことで近くのゴンドラからリングがばらまかれますので、リングを常に多く持っていたい場合は使ってみましょう。ここから10秒ぐらい障害物もないので解説なしです。ボス戦です。最初にリングを全て吸われてしまうためスーパー化は使えません。まあそんなに強くないので安心してください。倒し方ですがアバターを使うだけです。これだけで削りきれます。普通に倒す場合は頭の白い部分を入れるだけですね。ソニックやナックルズで攻撃する場合は坂道を登って高いところから落ちて攻撃です。というわけで久々にアバターだけで干渉できる相手でしたね。リング0で開始とフラン要素が最後にあると思いきややられる心配がないのは嬉しいことです。はい、じゃあ恒例の宣伝タイム。チャンネル登録と高評価よろしくお願いしますね。他の動画も興味があれば見てね。最近スーパースターズの RTA も始めてそうですよ。ゴールデンキャピタルのナックルズアクトです。ナックルズの性能ですが過去作と変わらずですね。ただ全体的に機動力が悪くジャンプも低く過去作で使えた小技も使えないため初期コードが下がりやすいのが難点です。このアクト固有の黒い床ですが乗っていると一定時間で大きく上昇します。基本的にはこれでコードを稼いで進むことになりますね。 CD のワッキンワークベンチの仕掛けを思い出します。ここは右に向かいます。先にグレーの壁がありますがナックルズは旧作品と同じで壁にぶつかるだけで破壊可能です。通り過ぎましたが光る床の上に敵が配置されていることがあります。その場合いない場所で飛べば大丈夫です。ピンボールエリアです。右を目指します。過去作やピンボールカーニバルと比べて目的の場所に行きやすいようにバンパーがあるのは優しいです。自分で回してループを進めるというありそうでなかった発想。意味があるかは別として仕掛けがユニークなのはいいことだと思います。黒い床が再び敵のいる位置で踏まないように滑空を使って安全な場所を進みましょう。滑空で進みます。方向転換はバンパーにぶつかればできるので入力なんかはあまり意識しなくて大丈夫です。一部の場所は壁登りで自分のペースで進めます。今のように待ち時間になりそうだったら壁登りしてしまえばテンポよく進めますね。ここから一方通行なので迷うことはありませんが狭い通路に敵がいるためリングがない時は注意。左を目指します。先に壁がありますが発射台から飛び出た勢いで滑空か右側のフリッパーから飛びましょう。スプリングで飛んだ後にちょっと高度が足りないので壁に捕まって登ります。黒い床がありますが今回は敵がいないのでどこで踏んでもいいです。上に行くのが目的ですので右の通路に行かないでここは上の壁に捕まってトゲの下から反対側に滑空します。反対側の壁に捕まったら風に乗って上へそのまま滑空で右に行くとゴールドエネミーがいます。右に向かって壁まで来たら壁登りします。上下に動く柱がありますがこれは上に乗ることができます。上に乗って移動した方が楽なのでおすすめです。今度は右の柱から渡ります。乗り継ぎましょう。この先敵が上下に動いているので間を滑空で抜けます。ダメージを受けても風が吹いているので落下しませんがリング回収できないので手前のリングを残しておくと安心です。音がしているのでわかると思いますが蜂のようなロボがいます。数が多く安定して抜けるのが難しいですので速攻で突っ込んでいます。着地した場所が崩れるのですぐに前の柱へ下に落ちると少し曲がり道になります。崩れる柱からリングをたどって前へその後手前のフリッパーに乗ります。あ、前に滑空してしまったので下ルートです。崩れる床の上で即座に方向転換は難しいです。しばらくは道なりです。ちょっとだけ
このステージの感想なんですが、キャラアクトというものができたおかげでキャラの能力を学びつつそれを生かしたステージができているのはいいことですね。このコースの壁登りの頻度と障害物の配置はファンメイド作品を思い出します。黒い床です。一番右を踏んで飛んで滑空で風を乗り継ぎます。2つ目の風で上がった後左方向に飛びます。階段状に黒い床なのでまずは一番上まで登ります。敵はどの場所にもいますが、一番上の段の敵を倒して床で飛び上がって左側の壁に滑空で捕まります。上にバンパーがあるので早めに滑空を出さないと今のようになるので注意。登りきったら右に滑空、ギミックに触れて自然と着地できると思います。一番右で飛び上がって滑空して発射台に入ります。ここは若干の角度の差で下に飛ぶことがあるので注意。何回かやり直せば上に行きます。ここを越えるとゴールです。うまく動かないこともあり時間がかかりましたね。じゃあ恒例のチャンネル登録と高評価よろしくお願いしますね。まあしつこすぎるのもあんまりな感じはするのですが、アイキャッチ風にやってる投稿者さんも結構いますので。この後のシーン一見謎なんですが、最後までプレイすると一応伏線であることに気がつけます。正直わかりにくいですね。壁画には黒い卵と竜のようなものが書かれています。実はこの黒い卵、ゲーム開始時からワールドマップの初期地点付近にあったり、これがどうなるかは進めてみてからのお楽しみです。ナックルズがなぜかエメラルドを出しましたね。あ、ファングがそれを流すわけないですよね。ということでアクトにはエメラルドパワーが一切使えません。これも全部ナックルズが悪いんです。というわけでステージ全体はこれまでと変わらずピンボール系の仕掛けが多くあります。エメラルドパワーが使えない分ラクがしにくいので、慣れない人はテイルスで挑むといくらかマシにはなりますね。まずはこのエリア中央のキャンプ場の位置に飛び込み上を目指します。上がったら次も右上です。コンベアの上を跳ねながら進みます。赤いホイールは中央か左側触れると左寄り、右に触れれば右寄りに飛びます。上に見えるコンベアを乗り継ぎ、その先のフリッパーでさらに上へ。注意してほしいのですが、坂から飛び出た後にホイールの外側にぶつかると右に行けずやり直しになります。速度がついてかなり難しいので何回か挑戦しましょう。こんな感じで登ります。正直難しいのでテイルスで飛んだ方がいいですね。タツノオトシゴのような敵が作ってくれる泡を踏んで上の発射台でコンベアから右上に行ってもう一個の発射台に入ります。右に行くとリフトエリアです。リフトに乗っている間は強制スクロールとなります。ジャンプで攻撃、移動は上下左右に可能と感覚的にはソニック2のテイルスの飛行機パートに似ていますね。溶岩から火柱が上がるので注意。敵はトゲ付きの敵以外はジャンプかスピンで当たれば大丈夫です。敵は結構多く回避困難だと思いますので動画のようにゴリ押しがいいです。リングも割とありますし、どのみちこのステージではスーパー化できないので2連ループ後そのまま地面を進みフリッパーで上に。そういえばこの太陽のようなマークのループ、実はソニック1のボツデザインだったの知っていますか？ソニックオリジンズのギャラリーモードでそのデザインスケッチを確認できますが、ほぼそのまま再現されています。大島さんの夢が一つ叶ったということですかね。こういったにやりとできるネタっていいですよね。あなたは何も見てない。いいね。さらに上に行きます。ここから先はバンパーとかが敷き詰めてあるのであまり仕掛けの挙動に悩まされずに進めます。敵が多いですがリングもあるので問題なく進めますね。ここで右に向かうとボス戦ですが、ゴールドエネミーは左にいるので左に行きましょう。溶岩地帯の真ん中にいます。帰りは泡を踏んで帰りましょう。さあいよいよボス戦リフトに乗って戦いますのでリフトの慣れが必要ですね。最初のパートは動いた溶岩が大きく上がるので注意。画面の左右と中央で意識して動いていきましょう。
結構長いパートですが、実はこの後にチェックポイントがあるので、生き残りさえすれば大丈夫です。今のうちにリフトの操作に慣れておきましょう。長いのでチェックポイントまで3倍速にします。やっと着きました。リングがあるので、ここまででダメージを受けていたら必ず拾っておきましょう。ファングです。まずはたくさんなんで攻撃してきますので、少し離れた位置で回避しましょう。3回撃ったら隙を見せるので、こちらから攻撃に行きます。次は天井にレーザーを当ててきます。レーザーが当たった位置から溶岩が落ちてくるので回避します。レーザーが残ったまま増えていくので、その間を移動するようにしましょう。もう一度たくさん弾を避けて攻撃すればエリア移動になり、次のパターンに入ります。ちょっと移動が長いのでまた3倍速です。リングはちょくちょく置いてあるので安心してください。炎は黒と黄色の四角い位置から横に、溶岩は背景側にある四角い位置から落ちてくるので、周りをよく見て遠くに移動しましょう。ファングと再び対決。最初は縦3列にレーザーを撃ってきますので、右側に移動してジャンプで飛び越えて踏みます。次はバリアを展開してきます。このバリアは一定時間後色が変わり、外側に飛ばす攻撃となります。それまでに最低3つぐらい飛ばしましょう。バリアがない位置で待機すれば安全にやり過ごせますので、今やりましたが、バリアを壊して速攻でファングで攻撃できれば、その時点でダメージを与えて次の行動に移りますが、タイミングによっては難しいです。次はミサイルを撃ってきます。ロックオンカーソルがある場所はもちろん天井に当たった分は瓦礫になって降ってくるので、近くに行かないように下の方で待機し、画面の一番右に行かないようにするのが安全でしょう。次はファングが自分を中心に時計回りに動く3方向にレーザーで攻撃してきます。レーザーが赤い時は通り抜けられるので、その間に移動、1箇所だけレーザーがない場所に移動し、隙間から攻撃します。次は1つ前の場所でもやったバリアをしてきますが、今度はバリアの数が多いように弾も飛ばしてきます。とりあえず穴を作って避けることを意識しましょう。今回もうまくいけば速攻で倒せますが、前よりバリアが多くバリアに攻撃が座りやすいです。これで勝利です。ちょっと焦って危なかったですが、落ち着いて対処すれば難しい場所ではないので、苦戦する場合はまずリフト操作になりましょう。今回はこれで終わりです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いしますね。2月は出かける用事が多く、更新がすごく空いてしまいましたが、次回はかかっても2週間程度で仕上げたいですね。引き続きよろしくお願いします。このシーン、初見時はトリップがエメラルドを持って行ってしまうのかとドキドキしてました。いや、まあ事前情報だと敵として紹介されていたしね。ただ背景の大きいロボが一瞬で壊れるのと、あっさりソニックに協力してきたのは、それはそれでがっかりした思い出ね。実演映像とかだと実演を愛している感じがあったので、ソニックたちが戦った結果島が荒れ果てたことに起こり、ナックルズみたいに一度戦うものかと思っていました。そんなわけでここからトリップの仲間となりますが、操作キャラにはなりません。演出中出てくるだけですね。